おはようございます。ロトの島田秀平です。今日は1月20日火曜日、皆さんいかがお目覚めでしょうか。先週末は暖かかったということもあり、週末ツーリングに出かけられた方も多かったのではないでしょうか。僕はですね、金曜日に休みをいただきまして、ロッドラリーお遍路に出かけてきました。今回はですね、松山市内47番札所八坂寺から53番札所円明寺まで、7か寺を回ってまいりました。天候はねすこぶる良かったんですけれども、想定していったよりも暖かすぎました。結構ね極暖のヒートテックなどを着込んでいったので、出発する時はね朝早くだったので早朝だったので寒かったんですけれども、昼になれば、街を歩く人たちの中に、T シャツの人がいてたりするぐらい、ちょっと外人ではなかったんですけどね、外人さん結構 T シャツで歩いてたりするんですけれども、寒い時でも、日本人の方が、T シャツで歩いてるようなもう小春日和のような日だったんですけれども、大変、良い、お遍路になりました。ちょっと暑かったんですけれどもね、途中、昼の休憩を挟んで、久しぶりに、クレマコーヒーさん、松山市内のクレマコーヒーさんにお邪魔しまして、店主の小島さん、もうほんと3年ぶりぐらいだったかもしれませんね。初めて行った時は、ちょうど焙煎日でお客さん入れない状況だったんですけれども、僕がですねここにライカをぶら下げて、そのドアの前に立ってますと、こう入れませんか、今日やってませんかってやってますと、ライカ持ってるじゃないですか、どうぞどうぞ、いや今日本当焙煎日で普通ダメなんですけれどもどうぞ入ってくださいっていう形でライカパスで入れて、それ以来お付き合いがあるんですけれども、そこに久しぶりに行ってきたんですね。で店主の小島さんと、カメラトークと言っても、ライカトークになりますね。僕も四国でライカトークできるのは小島さんぐらいしかいないので、非常に貴重な、知り合いなんですけれども、そこで、美味しいコーヒーと美味しいケーキいただきまして、腹ごしらえをして、そして帰り際にですね、ナチュラル製法のエチオピアの豆を、買ってきました。こうやって、外に出て買ってくる豆を、いつも来てくれるお客さんに、もちろん無料で飲んでいただいてるんですけれども、今回買ってきた豆も美味しいので、またぜひうちに来てコーヒーお出ししますので、飲んで帰ってください。そして美味しいって思ったらぜひ松山方面へ、ツーリングの際はクレマコーヒーへぜひ寄って飲んで入れてもらってください。入れてもらって飲んでください。そうですね、前置きはそろそろこの辺にしといてですね、ちょっと長くなってしまいましたね。じゃあ今日のテーマをいきましょう。好きなエンジンは単気筒か2気筒か4気筒か。3気筒エンジンはですね、僕は乗ったことがないので、僕の、感覚評価からは、今回除外させてもらいますけれども、そして、ボソスというモーターサイクル、これ昔ありましたね。今もあるんですかね。 V8 のエンジン積んだやつ、ギアもなんかこう変速機トランスミッションの1速か2速しかなかったように思いますけれども、これはね実は試乗したことあるんですよね。修行時代にお客さんが乗ってきてでなんかしたんですけど、絶対試乗して渡すっていうのがあったので試乗したこと、ちょっとドキドキしながら試乗したんですけれども、そうですね、アメ車乗ってる感じですね。バイクに乗ってるというよりか、二輪やからバイクなんですけれども、モーターサイクルなんですけれども、モーターサイクルに乗ってるというよりかはもうなんか V8 で押し切ってる
アメ車に乗ってる感じだったので、これも今回除外させていただきます。さて、もう結論からはっきり言います。圧倒的に僕は2気筒が好きです。4発のバイクは所有したことないけれども、乗ったこともあります。単気筒のバイクは SR を所有したこともあるので、単気筒のバイク、オフロードバイクもしっかりなんですけれども乗ったことがあります。距離稼いで乗ったことあります。でもですね、もう圧倒的に2気筒が好きです。しかもちょっと高回転域で走れる2気筒が好きです。これはですね、今から6年前ハーレー・ダビッドソンを、ロッドは売らないと決めて、その後、何か売るバイクを決めるのに、決断したクーレー2バルブの BMW のバイクですね。これに乗り始めてから、俺こっちの方がめっちゃ合ってるやんと気づきました。昔ですね、20代の頃初めて、買ったハーレーがスポーツスターだったんですけれども、それに1年ほど乗ってました。実際サイドバルブ買う前、その頃じゃないですよね、その頃の走り方というのが、ハーレーにしては結構、高い回転域で走ってたように思います。どのぐらいかというと、皆さんは絶対違うと思うんですけども、80キロまでは4速で走ってました。多分ビッグツイン含めて多くの方が、60キロメートルになると、多分5速に入れてると思うんですね。ショベルで4速入れてるかな、どうかな。僕は絶対3速なんですけれども、市場にしてる時は60キロで5速なんていう走り方はもう絶対になかったわけなんです。だから結構回し気味で走ってたんですね。どこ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 って走るよりかはもうダダダダダダって走る感じなんですけど、エボリューションのスポーツスターはですね、古いショベルヘッドや、バーンヘッド、ビッグツインとね違って、フライホイールが、結構軽めなんですね。スポーツスター系統は、アイアンもサイドバルブもそうなんですけれども、フライホイールは軽めなんですね。それでも、クーレー2バルブの BMW と比べると、81年以降のクーレー2バルブの BMW と比べると、フライホイール、弾み車がゴロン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 って回ってる感覚が、僕はどうしてもあったんですね。違うメーカーですけど、単気筒で違うメーカーなんですけれども、ヤマハの SR にも同じような感覚を僕は感じてました。それが嫌だというわけではないんですけれども、クーレー2バルブの BMW に乗って走ってみると、フライホイールが軽い分より、ガソリンがシリンダーの中で燃焼する爆発力をダイレクトに感じることができるようになったんですね。さらに、駆動の伝達系統、トランスミッション、クラッチ、ドライブシャフトには、ショック吸収のダンパーが組み込まれているんですけれども、エンジンが重いフライホイールを装着しているモーターサイクルよりも、パワーをですね、より軽やかに素直にダイレクトに路面に伝えることができてるんではないのかなと僕は感じてるんですけどね。どうでしょうか。2バルブボクサーのエンジンが使える回転域というのは、4気筒のエンジンのような高回転域ではないんですけれども、回せるエンジンといっても4気筒のエンジンのような高回転域ではないんですが、僕はですね、より動物的で、より有機的で、より人間のリズム、心臓が打つようなリズムにより沿った回転域なのではないかなと思えるんですね。それが、シングルだと実は、何か足りてない、未完成のような感じに感じてしまうの
感じてしまうところなんですね。なので、結局のところ、空冷2バルブのボクサーエンジン、ボクサーエンジン全てに共通するのかもしれませんが、そういったところより人間の感覚に近い、ところを、感じれるのが空冷2バルブボクサーのモーターサイクルというところだと僕は思っています。BMW ラブです。また来週お会いしましょう。ありがとうございました。